いかがですか、お客さん。ちょっと遊んでいかれませんか。お？私、この店の店長のヨーダと申します。今なら当店ナンバーワンの女の子をおつけできますよ。いかがです。サンシャインか。こんなところにこんな店があったんやな。この店はキャバレーか。いえ、うちはキャバクラになります。キャバクラか。ちょうどええわ。まだ遊んだことあらへんのや。でしたらこの機会にぜひ。楽しいですよ、キャバクラ。白ポムチャンネルの白羊です。龍が如くゼロ実況プレイ続きを始めていきましょう。ということで、今回はあれですかね、キャバクラかな、サブイベントになるんですかね。おそらくキリュウさんでいうところのマネーアイランドみたいな感じのを真島さんでもやるっていう感じじゃないかなと思ってるんですけどね。真島さんはキャバクラで稼ぐのかなっていう感じですかね。じゃあちょっと行ってみましょうか。ここか。いかがですか、お客さん。ちょっと遊んでいかれませんか。うん。私、この店の店長のヨーダと申します。今なら当店ナンバーワンの女の子をおつけできますよ。いかがです。サンシャインか。こんなところにこんな店があったんやな。この店はキャバレーか。いえ、うちはキャバクラになります。キャバクラか。ちょうどええわ。まだ遊んだことあらへんのや。でしたらこの機会にぜひ。楽しいですよ、キャバクラ。あの山形が理由もなく進めるはずない。きっと何かあるはずや。入ってみようやないか。わかった、案内頼むわ。その代わりちゃんとナンバーワンの子つけてくれや。もちろんです。さあどうぞこちらに。ん？なんかガラガラじゃね？人いなくないか？なやこの店、全然流行ってないやないか。客が俺しかおらんとは。お客様、お待たせしました。あ？当店ナンバーワン嬢、ゆきちゃんです。お、かわいい。ゆきです。いや、よろしくお願いします。めちゃめちゃ緊張してない？おう、よろしくな。なんや、ナンバーワンにしては地味な子やの。それでは乾杯しましょうか。大丈夫か、この子。乾杯。ほんまにナンバーワンなんか？あのすみません、私こんなんで。いや別にええけど、でもほんまにあんたナンバーワンなんか？ええ、一応。ただこの店に在籍してる女の子、私を含めて3人しかいないんですけどね。は？3人？ちょっと少なすぎやろ。道理で寂れてるわけやな。はい、ちょっと前まではそれなりに繁盛してたみたいなんですけど、ファイブスターが現れてからはずっとこんな感じで。ファイブスター？なんやそれ。蒼天堀ファイブスター。蒼天堀のキャバクラを牛耳っている人気キャバクラ店5店舗のオーナーたちの総称です。ファイブビリオネア的なやつだ。彼らが蒼天堀に出店してから、この辺りにたくさんあったキャバクラはどんどん閉店に追いやられてしまって。閉店ってどうしてや。そんなに人気なんか、そのファイブスターっちゅうやつらの店は。もちろん5店舗はどれもすごい人気です。ただ閉店に追いやられた理由はそれだけじゃなくて。それだけじゃない？なんや。簡単に言うと嫌がらせですかね。
嫌がらせ？もう嫌がらせするのもいい加減にしてくださいよ。ん？毎日毎日朝から晩までいたずら電話したり、営業中に騒いで邪魔をしたり、もううんざりですよ。健全な勝負で負けるなら納得しますけど、こんなやり方卑怯ですよ。失礼な人ですね。その嫌がらせをやっているのが我々だという証拠はどこにあるんです？ないでしょう。なんか小物臭がするな、あいつ。なんやあいつ。あれがさっき言った送電盛りファイブスターですよ。ほう、あれが。あいつは送電盛りファイブスターの一人、クラブマーズ店長の日野という男です。クラブマーズはこの辺りのお客さんをほぼ独占しているお店で、近所にあるうちの店に圧力をかけ続けているんです。ほう。証拠なんかないけれど、あんなひどいことをやるのはあんたたちに決まってるだろう。うちの店が立ち退けば、この蒼天堀のキャバクラが全てファイブスターのものになる。あんたの狙いはそれなんだろう。なんだ、そこまで分かってるんですか。なら話が早い。さっさと立ち退いてくださいよ。もちろん今ならそれ相応の立ち退き費用と謝礼はお支払いしますよ。ただこれ以上立てつくようなら話は別ですがね。こんな薄汚れた店に金を出してやると言ってるんだ。悪い話じゃないでしょ。なんだこの豚うるせえな。断る。あんたらのせいでどれだけの同業者たちが苦しんだと思ってるんだ。あんたらみたいな卑怯で汚い連中に蒼天堀は独占させない。いいなお前。さすがはかつて人気店だったサンシャインの店長。他の店のように簡単には落ちないみたいだね。まあ今日は引き上げましょう。ただ次会う時には結論を聞かせてもらいますよ。何度来ても同じだ。私の結論は変わらない。はあ、頑固ですね。まあそう言わずにまたご挨拶させてくださいよ。ああそうだ、そういえばあなたの娘さん東京に住んでいらっしゃるんですね。いやー可愛くてびっくりしましたよ。いやーそれにしても心配ですよね。あんな可愛い娘さんがもし万一誰かに襲われたりしたら。お前娘に何かする気か。さあ私は別に何も。ただそういうことをする輩がいないとも限らないですよね。このご時世ですから、くれぐれもお気をつけて。ではまたお伺いしますゆえ。この上品なブッダ、うるせえなマジで。私はどうすればいいんだ。クソしゃべえなあいつ。店長、シャバ像だな。どうすればいいんだろう。こりゃ許せねえな。いろいろ大変みたいやな店長。あ、お客さんすみません、お恥ずかしいところお見せして。気にするな。それにしてもなんなんやあいつ。蒼天堀ファイブスターだったか。なんであんたの店をそこまで狙ってるんや。蒼天堀ファイブスターはお互い手を組んで蒼天堀のキャバクラを全て自分たちの店だけで独占しようとしているんです。もともと蒼天堀にはキャバクラという勢いのある新しいビジネスの波に乗るべく、たくさんの店が出店していて栄えていました。しかし彼らファイブスターは手段を選ばず、金を使った引き抜きや嫌がらせ、暴力による圧力などで次々と他の店を飲み込んでいきました。
その結果、蒼天堀に残っているキャバクラは彼らの5店舗とうちだけになってしまったんです。なるほどな。そうなりゃ確かにあんたの店を乗っ取って完全独占したくもなるわな。しかし、なんであいつらはそんなことをしてまで蒼天堀を独占したいんよ。詳しいことは分かりませんが、噂では蒼天堀のキャバクラを独占することでキャバレーを潰す力を手に入れたいらしいです。キャバレーを潰す？はい。なんだかんだで夜の街で未だに大きな力と金を持っているのはグランドなどをはじめとする大型店キャバレーです。彼らはそのキャバレーを打ち破り支配することで、そこに渦巻く金や利権、人脈などをごっそり手に入れたい。だから新興勢力であるキャバクラを完全独占することでキャバレーに対抗する力を手に入れたいんだと思います。なるほどな。キャバクラだけでなくキャバレーまで独占できれば、実質的に街全体を支配しコントロールすることも可能かもしれん。ええ、でもそんな野望のために我々がひどい目に遭うなんて納得がいきません。あいつらに屈することだけはしたくない。でも度重なる嫌がらせと圧力で正直営業どころじゃなくなっていまして、お店もこの通りひどいものでしょう。まあお世辞にもいい状態とは言えんな。これでも少し前まではこの地域のキャバクラでは一二を争う人気店だったんです。でもあいつらによる店内での迷惑行為の連続でお客さんも離れてしまいましたし、女の子もほとんど引き抜かれてしまいました。このままではいずれにしても近いうちにうちの店は潰れます。もう奴らの要求を飲むしかないんですかね。あんな奴らの悪事に屈してしまうのはすごく悔しいんですが。この町がどうなろうと知ったこっちゃないが、そんな奴らに好き勝手さすとくのは頭にくるの。まあ確かに真島さんもグランドで金稼がなきゃいけないし、邪魔になる要因ではあるよな、ファイブなんちゃらってやつら。それにこのままそいつらを野放しにしとったら、後々グランドの経営にも影響が出て俺に面倒が降りかかるかもしれん。そうだよね。キャバクラっちゅうビジネスにも興味あるし、勉強がてらここは一肌脱いでやるかの。しゃあないな。店長、俺が手伝ったるわ。え？実は俺はファイブスターが狙っているキャバレーグランドの支配人なんや。グランドの支配人って確か敏腕と噂のあなただったんですか？まあな。俺としてもそのファイブスターとかいう奴らにこれ以上力をつけられても困るし、何よりもまずそいつらのやり方が気に食わん。俺と一緒にこの店を立て直してあいつらを逆にぶっ潰したろうで。いいね、熱いな。いいんですか？グランドの支配人さんがこんな寂れた店に協力してくださるなんて。困った時はお互い様や。それに俺もキャバクラ中業務形態に興味もあるからな、いろいろ勉強させてもらうで。ありがとうございますお客さん。おっと、自己紹介がまだやったな。真島や、一丁頑張ろうぜ。真島さんですね。何卒よろしくお願いします。ああ、ほう、ここがバックヤードかいな。ええ、はい、スタッフ控え室みたいなものですね。店に関するあれこれや女の子の管理などはここで行っていきます。あと真島さんにはうちの支配人をお願いしたいんですがよろしいですか？は？何やって？支配人？いきなりかい。ええ、はい、実績も終わりのようですし、私がトップにいてもこの店は良くならないと思います。真島さんに全権を託したいんです。もちろんその代わりに私は店員として真島さんのサポートに徹しようと思います。お願いできますか？わかった。あんたがそこまで言うなら俺も覚悟決めるわ。任しとき。真島さん、ほんといい人だな。ありがとうございます。よろしくお願いしますね、真島支配人。
マジマさんは本当に交流がごとくゼロをやればやるほど好きになるな。なんか照れくさいの。さて、それでは早速キャバクラの運営に関しての説明をさせていただこうと思います。ただ真島さんもお忙しいと思いますし、説明することもいろいろありますので、ご都合がつくときに私に声をかけてください。サンシャインのバックヤードがアジトとして使用可能になりました。アジトはしのぎの拠点となる重要な場所です。ストーリーが進むことでアジトの電話にアクセスして主人公の切り替えが行えるようになるほか、服装の変更なども行うことができるようになります。わかった。まあじゃあ早速やってみましょうか。真島さん、キャバクラ運営に関して説明させていただこうと思うのですが、ご準備はよろしいですか？はいよ。ああ、説明よろしく頼むで。はい、それでは説明を始めますね。蒼天堀水商売アイランド。なるほど、じゃあこれがしのぎになるわけですね、真島さんの。キャバクラの運営を行ってお金や客を増やしてライバル店を撃破し、キャバクラサンシャインを地域ナンバーワン店舗にすることが目的。お店の営業や営業に向けての出勤する女の子の編成などは店内のヨーダに話しかけることで表示されるメニューで行うことができる。サンシャインの人気が上がっていくと、ライバル店との勝負やドラマが次々と展開されていくと。ライバル店を撃破すればバトルで使える新しい技を習得できるようになり、マジマをより強くすることが可能。積極的にドラマや勝負を進めていきましょう。お店を人気店に育て上げれば非常に大きな額のお金を効率的に稼げるようになると。稼いだお金はもちろん全て自由に使うことができる。いいですね。頑張って店を大きくしてライバル店を撃破し、最強の経営者、そして億万長者を目指しましょう。とまあ概要はこんなところですかね。もう一度説明しましょうか。いやもういいわ別に。いや大丈夫や。了解です。では次は実際に営業と営業の準備をやってみましょうかね。こういうのは実際にご自身でやられるのが一番覚えると思うので、早速やってみましょう。細かいフォローは入れさせていただきますんで。わかった、じゃあ一応やったるか。なんかいっぱいあんな。開店準備、お店に出す女の子の決定やドレスアップと開店前の準備を行うことができる。2がお店を営業、3がライバル戦か。はいはい。うわーいっぱいある。女の子の能力について、店の女の子にはそれぞれ以下のような能力値があると。アビリティ、接客能力を表す、 HP や体力を表していると。まあ体力がある方が長く接客できるってことかな。でまあルックスがルックスの印象と魅力を表すと。なるほど。まあトークスキル、パーティースキル、ラブスキルとか、まあなんかいろいろあんのね。スキルだけってのもあるけどよくわかんないけど、まあなんかルックスでセクシー系、ビューティー系、キュート、ファニーってことは、まあ綺麗め系か可愛い系か美しい系か、ファニーってなんだろう、不思議ちゃんなんだろうね。ファニーって何、なんかミステリアス的な感じ。それじゃミステリアスって書くよな。まあなんかそんなのがあるってことね。でまあその客層に合わせた人を配置した方がいいってことかな。能力値が高くなるほど客を満足させることができるってことか。能力は経験値を貯めてレベルを上げることで上昇するんだ。経験値はお店で出勤したり特別練習を行ったりすることで手に入る。特別練習？プラチナキャストと呼ばれる女の子たちには特別練習をすることが可能。特別練習では真島を客に見立てて会話を練習する接客練習や、カラオケ等のプレイスポットで行う同伴練習があると。練習がうまくいけば経験値が多く手に入り、女の子のレベルを大きく上げることが可能と。1回お店を営業することに1回だけ1人のプラチナキャストに対して行うことができると。積極的に練習を行いお店の能力を底上げしましょうと。まあユキちゃんはプラチナなんだ。ドレスアップについて、プラチナキャストの女の子は髪型や化粧、ドレスなどを変更させることができると。プラチナキャストしか変更できないんだ。むしろはあ、自分好みの女の子に染め上げようと。髪型やドレス、アイテムを買える際にはお金が必要と。一度購入した髪型やアイテムは何回でも使えるってことね。ただし、髪型やアイテムは女の子ごとに購入する必要があるのに注意しよう。めんどくせえ。めんどくさ。髪型やアイテムを変えれば女の子のルックスが変化するってことね。まあ、ビューティー系にも上げれるし、キュート系にも上げれると。まあ、プラチナキャストはかなり重要っていうことだね。出勤メンバーの編成。
出勤させるメンバーを選ぶことができる。調子が低い女の子は本来の力をなかなか発揮できないと。休ませることで調子は回復するので、適度に休ませつつ店を回していこうってことか。コストは女の子に支払う給料、能力やレベルの高い女の子ほど支払うお金も上がると。その点も考慮しつつ店の利益が出るように編成を進めようと。まあプラチナキャストばっかりとかね、いっぱい手に入ったとしてもめっちゃそればっかり使うとお金がないうちはまあ利益が減るよってことね。営業について、開店準備が進んだらいよいよお店の営業と。蒼天堀は5つのエリアに分かれているので、まずはどのエリアの客を狙って営業するのか選びましょう。選べるエリアはライバルと激化することで増えていくと。選んだエリアのファンの数が多いほど客の数が増え質が向上する。営業終了後は来た客の満足度に応じて選んだエリア中心にファンが増えるってことか。なるほど。まあちょっとまあランク F ね、ファン数もゼロ。サンシャインどうなってんだ。開店準備で、店舗状況どの辺ってこと？やんのはまあマーズエリアってこと。ランク CB、 ああなんかいろいろありますね。今は E かで D、 マーズってやつらが今争ってるとこだよね。さっき来てたクソデブね。でジュピターってとこと、マーキュリーとムーンとビーナスか。セーラームーンかよ。まあとりあえず一番やば、ムーンエリアが一番強いんだね。マーズエリアが一番そのランク的には低くてファン数も少ないってことか。金による引き抜きで質の高い情報を揃える、狙った客から絞り取る経営で評判悪いってことか。まあなんかいろいろありますね。このムーンってとこが蒼天堀1のキャバクラなんだね。全てによって最高品質で他店の追従を許さない。ムーンに次ぐ売り上げを誇る5スターのナンバー2、ヴィーナス。女の子を騙し利用する金原の手腕が光る。最低じゃん。マーキュリー、かつてキャバレーだった老舗店舗、質の高い接客が評判だったが最近では悪い噂が絶えない。ということで、ジュピターは多くの前科を持つ男。経営以外にも裏の仕事をこなし利益を得ている。やばいやつしかいないじゃん。なるほどね。でまあプラチナ会員のユキちゃんがいて、コストが3万円か。まあ HP 結構高いんですかね。で他に、遠藤と、ナミコがいると。まあブロンズキャストなんで、このお二人はあれですかね、レベルを上げることはできる。まあレベルを上げれるけど、まあ容姿とかは変更できないってことですね。ランクナンバー2のナンバー3ってことですか。ナンバー1がじゃあゆきちゃんってことね。まあ確かになるほど、ゆきちゃんがナンバー1なのはなんか納得だな。まあスキルはでも高いですけどね、この人ね。ナンバー2、売上1万5000、コストが1万5000円と。かつて高級店に勤めていたベテラン嬢、渋い動きを見せるいぶし銀的存在、助かりますね。で酒が好きという理由で働いている大酒飲み、盛り上げ上手な女の子。なるほど。まあビューティーキュートはダメだけどセクシーファニーはいけると。で全部三角。なるほどね。まあベテランですからね。でゆきちゃんはまあビューティーキュートと。当店の看板キャスト、未熟な部分も多々あるが磨けば光るかも。まあ磨かないと光らないって感じですかね、逆に。で特別練習をじゃあゆきちゃんにやってみましょうか。じゃあ早速